先週、近所のガソリンスタンドの前を通ったら価格表示板に目が釘付けになったのだ。レギュラーが1リットル230円を超えていたのだ。1ヶ月前まで155円だったのに。これただの値上がりじゃないのだ。中東で今まさに起きている戦争が直接僕らの財布を直撃しているのだ。ずんだもん先輩、それって本当に戦争のせいなんですか？なんか他人事みたいで正直ピンとこないんですが。今日は2026年2月28日にアメリカとイスラエルがイランへ攻撃を開始したイラン戦争の全体像を解説するのだ。開戦からわずか4週間で世界のエネルギー地図が塗り替えられようとしているのだ。日本も最大。そして日本はこの危機の最前線に立っている国の一つなのだ。でも先輩、なぜよりによって今なんですか？イランとアメリカの対立って何十年も前からありますよね。なぜ2026年の2月に突然戦争になったんですか？まさにそこが核心なのだ。イランとアメリカの対立は1979年のイスラム革命から続いているのだが、今回のトリガーは複数重なったのだ。表面上の原因はイランの核開発疑惑と対イスラエル攻撃の継続なのだ。でもこれだけなら今まで何十回も同じ状況があったのだ。もう一段深く掘ると MAGA の支持基盤の存在が見えてくるのだ。ニューヨークタイムズの報道によると、トランプの支持層はこの戦争を強いアメリカの証明として熱狂的に支持しているのだ。7割もすごい数字。世論調査では開戦直後、共和党支持者の7割以上が賛成していたのだ。さらに深い構造的要因がある。これは実は1991年の湾岸戦争と同じ構造なのだ。国内経済の停滞足す外部に敵を作り求心力を高めるという政治力学が完全に一致するのだ。トランプにとってイランとの戦争は2026年中間選挙に向けた最大の求心力になっているのだ。それって先輩、逆に危なくないですか？国内政治のために戦争を利用しているとしたら、停戦のタイミングを逃したら取り返しがつかなくなりませんわ。正直、それが最大のリスクなのだ。開戦からわずか4週間で死者は2000人を超えたのだ。イスラエルはこの3月21日にテヘランとベイルートへの攻撃を同時に実施した。ヒズボラが反撃に入ったことで、戦火はレバノンにも飛び火しているのだ。レバノンに仕事を終わらせろというスローガンのもと、停戦は近くないのだ。ちょっと整理するのだ。この戦争の構造をコンビニに例えるとこうなるのだ。アメリカとイスラエルがコンビニのオーナーで、イランが強引に駐車場を占拠している状態なのだ。わかりやすい。ただし、その駐車場の横に世界のガソリンスタンドの蛇口があって、選挙中はガソリンが出ないという構図なのだ。さて、その蛇口こそがホルムズ海峡なのだ。ストレイツ・タイムズによると、ホルムズ海峡は世界の石油、LNG 供給量のおよそ5分の1、約 20% が通過する超重要航路なのだ。50キロしかないんですか？幅わずか50キロ弱のこの海峡が、今ほぼ封鎖された状態になっているのだ。原油価格はこの4週間で 50% 急騰しているのだ。これは2008年のリーマンショック前の原油高騰に匹敵する速さなのだ。アメリカのユナイテッド航空はすでに第2、第3四半期のフライトを 5% 削減すると発表したのだ。燃料費高騰がリアルに企業経営を直撃している証拠なのだ。でも先輩、中欧とかヨーロッパは何してるんですか？アメリカの同盟国なのに一緒に動かないんですか？アメリカが単独で動いているのは変じゃないですか？まさに確信をついた質問なのだ。ストレイツ・タイムズによると、トランプは NATO 同盟国をホルムズ海峡の開通協力を拒否したとして、臆病者と呼んだのだ。同盟国を臆病者って。ドイツとフランスは戦争が止まれば参加すると表明しているが、トランプは停戦には興味ないと断言しているのだ。この矛盾が同盟を引き裂いているのだ。BBC と NYT で報道姿勢の差も面白いのだ。NYT はトランプが戦争の縮小を検討しているという出口戦略に焦点を当てている。一方、欧州メディアは NATO の亀裂の深まりを最大の問題として報じているのだ。同じ事実でもアメリカ国内向けとヨーロッパ向けで全く異なるフレームで報道されているのだ。国連のグテーレス事務総長もこの混乱の中で動いているのだ。ポリティコの報道によると、グテーレス氏はトランプのガザ平和委員会に協力すると表明した一方で、ホルムズ海峡の保護に国連が参加できると提案しているのだ。ただし開戦以来トランプとは一度も話せていないというのが現実なのだ。ここまでが戦争の構造なのだ。次からが本当に怖い話なのだ。この戦争が日本に対して具体的にどれだけの金額でダメージを与えているか計算してみたのだ。数字を聞いたらさすがに他人事とは思えなくなるのだ。正直、聞いてて怖くなってきました。ガソリン代だけじゃないですよね。
ここで一度整理するのだ。アメリカとイスラエルが2月28日にイランへ攻撃開始。4週間で死者2000人超。原油50% 急騰。ホルムズ海峡ほぼ封鎖。NATO はバラバラ。国連は蚊帳の外という状況なのだ。ここから日本への影響を深く掘っていくのだ。では日本への影響を計算するのだ。ジャパンタイムズによると、イランは日本関連の船がホルムズ海峡を通過できると表明したのだ。ただしこれは今のところイランの行為であって、保証ではないのだ。93%、本当に水道と同じだ。日本の輸入原油の 93% がこの海峡を通る。93% だ。日本にとってここが止まるのは、料理の途中で全部の水道が止まるのと同じなのだ。財布への直撃を計算するのだ。原油が 50% 上がると、ガソリンはおよそ 1.3、1.4 倍になる計算なのだ。月50リットル使う車通勤の人なら、1ヶ月あたりプラス3500、4000円増、年間で4万円以上の追加出費なのだ。30代で住宅ローンを抱えている人は、金利変動と原油高のダブルパンチになるのだ。4万円か。それって地方の車社会の人だと、もっと大変じゃないですか？都市部だと電車メインで済みますけど、地方だと車なしで生活できないですよね。その通りなのだ。車社会の地方ではガソリン高騰のダメージがさらに2、3倍大きい。月100リットル使う家庭なら年8万円超のマイナスになるのだ。さらにこれは直接影響に過ぎないのだ。輸送コストが上がれば食料品、日用品、電気代もすべて連動して上がるのだ。スーパーの輸入食品の値段が今後に3ヶ月以内にも 15% 上昇してもおかしくないのだ。ただ、完全に暗い話だけでもないのだ。アメリカ政府は制裁を30日間一時停止して、単価に停泊している1億4000万バレルのイラン原油の売却を許可したのだ。これは市場への緊急放出策なのだ。缶コーヒーが品薄の時、倉庫の在庫を緊急放出するようなものなのだ。短期的な価格安定にはつながるかもしれないのだ。ずんだもん先輩、私はこう思うんですけど、日本が原油の 93% を一つの海峡に依存しているのは、そもそも問題じゃないですか？この戦争とは別に、エネルギー安全保障の構造自体がリスクなんじゃないかって、日本政府はどう考えてるんですか？僕も同じことを考えたのだ。実は日本には戦略石油備蓄があって、約90日分の消費量を確保しているのだ。でもそれを使い始めたら、備蓄自体が減るのだ。根本的な依存構造は変わらない。アメリカのシェールオイルや、オーストラリアの LNG 拡大など代替ルートはあるが、設備投資にも10年かかるのだ。今この瞬間に使える代替手段は限られているのだ。動画の冒頭でガソリンが230円を超えた話をしたのだ。あれは偶然じゃないのだ。2月28日にアメリカがイランを攻撃した瞬間から、あの価格表示板の数字は変わり始めたのだ。繋がってるんですね。中東で起きていることと、日本のガソリンスタンドは、細い一本の糸で繋がっているのだ。ホルムズ海峡という名の糸でなのだ。では最後に、この戦争の行方を3つのシナリオで整理するのだ。シナリオ A は、1、2ヶ月以内に停戦、なのだ。NYT によるとトランプ自身が縮小を検討している、と漏らしている。MAGA の熱狂が冷めれば、経済ダメージを理由に手打ちという選択肢もあるのだ。この場合、原油価格は半年以内に落ち着く可能性が高いのだ。シナリオ B は、膠着状態の長期化、なのだ。ホルムズ海峡は日本船には通れるが、欧米向けは引き続き封鎖。原油の高値が半年以上続き、世界的なインフレが再燃するのだ。シナリオ C は最悪の拡大、なのだ。ヒズボラの全面参戦、湾岸諸国への飛び火、そしてイランが核オプションをちらつかせるケースなのだ。核オプション、怖すぎます。僕の見立てでは、今最もあり得るのは B と A の間、つまり、長引くけどじわじわ縮小、なのだ。3ヶ月後、この戦争はどうなってると思いますか？先輩の予想では停戦に向かうとのことですが、私はまだ長引くと思います。なぜかというと、トランプが中間選挙まで勝っている状態を維持したいはずだから、皆さんはどう思いますか？3ヶ月後に答え合わせするのだ。停戦している。まだ続いている。コメントで予想を教えてほしいのだ。どちらでもいいから、一言だけでいいのだ。視聴者の集合値で予測してみたいのだ。今日のまとめなのだ。米イスラエルがイランへ開戦して4週間。死者2000人超。原油 50% 急騰。ホルムズ海峡ほぼ封鎖という状況なのだ。日本の輸入原油 93% がここを通る以上、
他人事ではないのだ。車通勤の人は年4万円以上の追加出費。スーパーの輸入食品も上がる一方なのだ。チャンネル登録と高評価をしてくれると、次の動画も早く届けられるのだ。次回は、この電油機器が円安をどう加速させるかを掘り下げる予定なのだ。一緒に世界の動きを追うのだ。